マーメイドじゃありません。本当にこうなるんです。一言感想をお願いします。マジで辛い。手離そう。足がおかしい。ガセンバテました。あとの午後の今日っていう模擬が私も生きてる。今回出演するのはインターネット放送する人気配信者たち。全員の視聴者登録数は約20万人。この5人が実際の競輪訓練を受けるとどうなるのか。静岡競輪広報担当の加藤さんも加わり、地獄の競輪合宿を体験してもらいます。この日配信者たちがやってきたのは静岡競輪場の選手宿泊施設。通信機器を駆使する彼らに待ち受けていたのは、お願いします。おはようございます。めちゃめちゃ広いここ。その中に通信機器を入れていただきまして、はいはい、通信機器って携帯電話、はい、取られ没収な感じなんですか。取られるんだよ多分。マジで、はい、預けなきゃいけないんですか。マジか、はい、ガルフレできないんだけど。もう発作が出るよ俺多分携帯なかった。なんなら携帯2台持ってるんだよ。マジで。あ、じゃあ名前、名前いただいて。あ、じゃあ書きます。すべての通信機器こちらで。すべての通信機器、やべえ、やべえよ。あれこれ絶対みどりさん持ってるでしょ。あれこれ持ってるでしょ。絶対持ってるでしょ。これやらせじゃなくてガチ。静岡ちゃんとかみどりさん PC 入れました。いや PC は入らないベッドを預かりさせて。ベッドを預かり。ちゃんと出さなきゃダメっすよ。ズルしてダメっすよ。何本気の戸惑いの顔してるんですか。ダメだよズルしちゃう。それだけ。実際に選手が通信機器を持ち込むと1年間の出場停止の罰則があるそうです。部屋って個室なの。個室じゃない。なんか部屋は共同部屋らしいよ。4人でなんか、ゆかちがなんでお前に襲われるから。みどりさんだけ行ってもいいんじゃないですか。みどりが一人部屋のいいんじゃない。危ない。逆に。いろいろとね。確かに。いろいろ危ないから。ああ、ここ。あ、ホテルみたい。ね、だってすごい。すげえ。301から309で書いてある、ね。あ、てかホテルじゃん。嘘。なんかもっと俺厳しいとか思ってた。大浴場楽しみだな。大浴場。一人で。小浴場修学旅行みたいな、ね、修学旅行だよこれ。テンションが上がっちゃう。テンションめっちゃ上がるわ。旅だな完全に。あ、はーい。じゃあちょっとこちらカメラここに仕掛けて。これ一人ですか。超ビップ。すげえ。ここで着替えていただきますので。さようなら。後ほど。今から着替えるんですか。そこでチェックするんですか。これ隣ですか。はい。おー、皆さんの部屋で。とりあえず中にも。はい。お邪魔します。これ普通のままでいいですか。はい。どういう風になってんだ。こんな感じなんだ。いや、これなんかカプセルホテルじゃないけどなんか。でもいいっすね。一人一乗的な。めっちゃ怖い先輩とだったらめっちゃ怖いの。畳の奥の部屋に。あ、これ普通に温泉みたいな。なんか、ね、そこでお茶飲めるんじゃないかな、なんか。よいしょ。あ、テレビとかもあるし、これすごい。うん。とりあえずお茶入れて飲もうか。ここ静岡だしね。お茶美味しいんじゃないだろ。そうですね。で、どういう感じなんだ。で、そこさ、浴衣とかもあんじゃん。なんかいい感じですよね。これ完全に旅気分でいいのかな。いや、旅気分でしょ、ねぎさん、これは。ワクワクしちゃいますね。天気いいしね、これ今日。天気めちゃくちゃいいんすよね。これ、朝晩の検診用タイム。お酒入ってないんだろ、これ。そこ？いや、ビールが入ってそうじゃん、これ。買って持ってくるとかないですか。いや、でもどうなんだろう、お酒食べろ、この。ここにビールが入ってて、あの、お会計したりみたいな。完全に旅館かなんかじゃないですか。いやー、着いたー。ちょっと待って、ちょっと待って。とりあえず、ね、あの、今からね、旅館じゃないか。学校だから、なんで一人だけ38歳が寝転がってるの。お考えろよ、あんた。
の靴下見てよこれなんか生まれてこの方見たことなくないこういういやいやこれは人生で初めて見たんですよこんなこういう靴下読みがかかっていたのそう福袋の形状でカビかなんかにしかチーターだよ、ね、あチーターだチーターだよチーター柄っていうなかなかないプレミアなんですね楽しみだよひどりさんの格好俺ダメだ面白すぎるなちょうど動きやすいジャージがやっぱり一番動きやすいよな。あったかいんだよね。あったかい。意外とあったかい。こちらのやつは。なんだろこの格好。あったかい。これが自転車乗るんですよ。これが自転車乗るんですよ、ね。じゃあ逆なの。転んだ時に万が一転んだ時にこれで守ってくれる。ああ分かる。俺らだったら。俺は同じですよ、ね。いやいやあの空気抵抗が違うから。空気抵抗が違う。これでなるほど。シュートしてるからね。じゃあ緑さんの方が速く走れるんだ。そうだってこれ運動に適した服だからジャージっていうのがちょうどいいんだよ。多分これも着てる。着替えも終わったということで今回ご指導いただくのは伊藤克也先生。2日間の競輪合宿でお世話になるのでまずは顔合わせから。皆さんこんにちは。こんにちは。今回はね1泊2日で、まあ、競輪選手体験ということでまあねプロの競輪選手のね厳しい練習のねほんの一部ですけどね皆さんにね体験してもらいます。あとねここ、実際にね競輪選手が普段開催中に使っている選手宿舎なんですけどそこを使ってね、皆さんに生活してもらいます。それでは皆さんに自己紹介してもらいましょう。静岡百鬼の菅原優奈です。24歳です。次回から静岡記念走ります。どうぞ応援よろしくお願いします。静岡79期39歳片寄勇気です。応援よろしくお願いします。一人ずつね名前と年齢とあとスポーツ歴ねちょっと自己紹介してください。はいお願いします。静岡競輪場のスタッフの参加者として今回参加させていただきます、加藤ニックネームおしむしゃでよろしくお願いします。加藤純一30歳。スポーツ歴は野球を中学校までやってました。よろしくお願いします同じく30歳の高田健志です。私は陸上を7年と、空手を11年やっておりました。今日もねこの中でやったら私は一番、まあ、長けてると思いますね。頑張ります。ネルと申します。今38歳であと2ヶ月で39歳になります。予想時手前でございます。中学校の頃バレーボールを3年間やっておりました。その後は、何もスポーツをしていないので、特に最近は引きこもり気味なんで足がすごく細いです。なのでちょっと今回自信がないんですけれども頑張りたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ゆかちです。年齢は非公開です。性別も非公開です。部活は一度もやったことがありません。50メートル走が7秒台です。逃げ足は速いです。負けず嫌いの B 型なので男の子たちにも負けないように頑張ります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そういうのプロレーサーですか。あ、また私名の名前は横山みどりという38歳の男です。スポーツは、かれこれ3年間バレーボールやってまして、ニコニコ生放送という生放送で東京から青森まで1週間で行きまして、さらに東京から名古屋までママチャリで68時間で横断いたしました。どうぞニコ生市の体力王の座にかけてへこたれないように厳しくご指導のほどよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。清掃員の3人一人だけおかしい。おかしいよ。じゃあ皆さん一泊二日よろしくお願いします。よろしくお願いします。ここは自転車の最終調整をする検査場。ギアや空気圧、サドルの高さなどを点検します。整備も整ったので最終的に試乗してみますが、おやおや、覆面の横山みどりさん。これ下持つんですか。交換が潰れそうなんですけど。なんかこれすごい全体重結構サドル硬いんだよ。だから普通のさママチャリだったらここにスポンジ入ってるけど、細長くて硬くて長細い感じ。これまだ紹介してないんですけど、さっきここに、この三角の感じですね。
三角の感じのパッドが、パッドが入ってまして、で、まあ、クッション入ってるんですけど、これで乗っからないと、うん、本当にここが痛いというか、やられます。まあ、これがあって、サポーターがあって、なんとか乗れるって感じですね。ゆかちさんは？あ、私は抗がん節ないんで大丈夫です。これ本当男子しかわからない。ここが本当に破裂しそうっていうか、とんでもない。これを乗ってるんだっていう。これはどう？もうこの段階で痛くないですか？サドル硬いでしょ。めちゃくちゃ石みたい。めちゃくちゃ痛い。痛くない？もう普通。嘘。あんまり痛くないの。ついてんの？相性いいのいいかもしれない。マジ？相性はサドルとの相性がいい。サドルと相性。一体感があるマジで。いけるかも。プロの競輪選手は乗り方が違うんでしょうか。それでは先生に注意事項を聞いて実際にバンクを走ってみます。ペダルを前後平行にして、平行にして、高さを前後平行にして真横にして捕まってください。で、金網側の足は自分でやってください。入れてください。はい、はい、捕まってください。はい、自転車にまたがって、はい、はい、皆さん、戦ってください。はい、ペダルを平行にしてくださいね。はい、どうやって平行にするの？これでやるの？もう、ちょっとゆとりあれば、ゆとりあれば、実際に、こっち、先にこっち側にやってください。入れてください。はい、入れます。先に、うわ、来ました。いや、うわ、ありがとうございます。うわ、はい、で、はい、捕まってください。こっちから行ってください。いやこれは足抜けない場合もちっちゃいと共に倒れるよ。そうです。うわ、これ一輪車じゃん、これ怖いよ。あうわ、バランスが。いきます。せーの。いや、ついにこの瞬間。うわ、すげえ。待って待って、これ怖い。はい、これこう、こう止まれてるんですか。足取れない。足取れないの怖くないんですか？わかりました。足取れないの怖くないんですか？もう慣れちゃいました。怖いよ。足止めちゃったら止まっちゃうんだよ。いやあ、怖い。足止めたら止まっちゃう。大体皆さん10周ぐらい回ってもらいますからね。10周ぐらい。10周ぐらい。前の人と車間をちょっと上げてください。はい。行った方が。はい。ですよね。多分女性よりこっちの方がスピードある程度あると思うんですよ。マジで？あとこれ下もはい、もう。あ、怖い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 。楽しい、これ。いや、いい感じですよ。2周目。どうでした？無理です。怖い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 。高田さんどうでした？楽しいです。めちゃくちゃ楽しい。怖い。みどりさんはどうでした？怖かったけどね、なんか勇気を持って振り込めばそのできた、壁登れた。皆さんすぐ上上がりました？上に2、3周目ぐらいで。はい、ネブさんうまく走りましたよね。結構まっすぐ走ってましたよね。あれオレンジより上行っちゃいけないかと思って。ねえ、行っていいならちょっと行ってみたかったですね。まあこの後もね、また練習やりますからね。はい、はい、今から実は先ほど言いました、もう日本のトップレーサーのね、ちょっと全力で走るところをね、ちょっと皆さんに見てもらいますけどね。はい、ということで一度プロの走りを体験します。全力だ。これ約70キロ出てますね、この2人だと。すごい数だ。うわ、
早い早い、これはやばい。これはやばい。スピード以外にも注目すべきはこの車間距離。時速70キロでも車輪半個分ほどの距離を保つことができるんです。すげえ、これはもう本当贅沢だね。本当にこれ関係者に感謝しやってくれ。これ本当ですよ、贅沢なことが見れるんだよね。ありがたい、本当めったにないことですから。これ言ってください、これ選手の方に。ありがとうございます。ありがとうございます。それではここで静岡競輪場2周半 1000m タイムトライアル。誰が一番速いタイムを叩き出すのでしょうか。まずは横山みどり選手です。よろしくお願いします。よーい、はい、頑張ってよな。じゃありません。本当にこうなるんです。足が動か、足が動か。なよ。タイムは1分45秒15でした。ゆうさん、これ最下位だったらまた1本っすよ。いや無理。また1000ですよ。これダメだ。さっきやり直したじゃん。これ良かったんじゃないですか。いや。ネルさん、やるんじゃないですか。次に、ネル選手です。よし、よろしくお願いします。よーい、はい、行きましょう。はい、はい、はい、すごいわ。すごいこれ。
ターンが早かった。返さないっつ。いや、超めちゃめちゃ息が上がりますこれ。最後もゼアで足がクラクラなるこれ。最後はぜーぜー言いながら漕いでました。バンラー。いや、水加工さん行きましょう。すごいねこれ、ゆうさん。はい。加藤純一選手です。よいしょ。何秒俺全員45分台なんですけど一番上です。若さの力でよかりました。ありがとうございます。喋れないんですか。喋れない。高田健志選手、高田健志は偉いよな。お願いします。よーい、はい、行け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 。候補失格だ。
最後はゆかちぃ選手です。お願いします。よーい、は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 い、そこから踏んで、やべえ。人生で何番目に辛い？一番しんどい。一番しんどいね。一番しんどい。普通に一番しんどい。ああやばい。部活の3000倍ぐらいしんどい。足マジ痛い。ああ痛い、これ本当に痛い足。楽しいですか？辛い。ですか。辛い。じゃあ室内トレーニング行きましょうか、皆さん。立てないです。どうしました？教官、休憩は休憩なしですね。もう時間押してるそうです。100キル。というわけで次回、旅行気分から一転、地獄のトレーニング第2弾。覆面横山みどりは顔面蒼白。果たして最後まで2対0で続けられるのでしょうか。